ちょっと話せる。テスト期間なのにとかしつこく責めてごめんね。俺の言い方がきつく聞こえたんだとしたらごめんね。そんなつもりじゃなかったんだけど。本当は島くんが来ないとつまんないから来てよって。それだけだから。あ、俺が夜遊びしてるとかって話をちょっとでも真に受けたりしたのか。みつみちゃんはさ、そういうのを信じないでよ。わかった、聞かない。こんな大げさな仲直りって小学生ぶりで。なんだろう、さっきからこのいたたまれなさ。女の子とこんな風にちゃんと友達になるのは初めてかも。なんか蒸してない？